公演でした。昼公演でした。ありがとうございました。今日も楽しかったです。でも今日は昼だけだったから、わ、ギフトありがとう、ハートありがとう。今日はそう昼だけだったから、うわもう終わりかみたいな、あありがとう、この福笑いでいいのかなギフトありがとう。うん、なんかすごくあもうあっという間と思っちゃった。いつもはそう土曜日は昼夜、まあ、土日は2公演だから、そう今日はほんと珍しくほぼあんまりこういうの なかったから、なんか夢しなの時みたいだった。あの夢しな公演の時もうずっと昼だったから私そう逆に夜出たことないくらい、うん、そうすっごく珍しくて今日昼だけって、わーギフトいっぱい来る今日ありがとう、からレアでした。うん、そう夜はそうそうそう夜は角さんで、昼は昼私昼の女でしたねずっと。うん、なんだけどなんかその時ぶりくらいだったよね、こうやって昼に帰るっていうそう、うん、珍しい。でもすごく昼公演も楽しかったです。久しぶりに劇場で見たななみん最高だってね、えどうだい最高だったよかった。あそっか待って、初日昼だけじゃん、そうじゃんそうでした、ナイス。もうあの時はその何この思い出公演のね、その初日とかなんか前日にゲネとかあったりして、そうその前々日も劇場リハで何回も通したから、そうなんか忘れてた、昼だけでした。うん、そうじゃん、昼面だったね私。そして明日も昼公演です。私は、はい、思い出公演が明日昼で、夜は新春公演なので、もうね新春公演の曲はもう確認できたのでバッチリ、指が出なかったバッチリです、うん、あ確かに、あ待って、クリスマスイブとその前をさ、あれだったじゃん、別れてたじゃん、あれ結構あるね。そうなんだ、この公演が始まってからそうは結構昼夜分かれてたね。そう昼面夜面いっぱいあったじゃん。うんね、おハーフアップ似合ってた、え嬉しい。今日は最初ハーフアップストレートにしようと思ってて、そうでなんかストレートにしようかなと思ってたんだけど、そうやってみたらなんかあんまりそうわかんない、あんましっくりこなくて、で今日巻きました。そうぐるぐるに巻いてくださいって、いつも私巻くときは緩めなんですよ、そう緩めに巻いてくださいっていつもお願いしてるんですけど、今日はグリングリンに巻いてもらった、うん、そうなのよ、よかった。では明日なんですけど、明日の昼公演もうやりたい、やりたい髪型決まってて実は明日も決まってるの、これやろうって、多分被る人いないと思う。うん、明日はね
とあるとあるすっごい可愛い髪型やるから明日すっごい可愛いのやるから、うん、な、待て待て、呪文みたいなコメント来た、なんだナナチ今日もナナチナナチやね、いやいやいや、ちょっと待ってよ、今日のさ MC で、あのなんか封印したいこと、私あれも考えたんですけど、そこでまあ自分が喋る機会はなかったんだけど、あのナナチ封印しようとしてたからね今日でも MC で喋れなかったからナナチは封印できなかったの今日、だから言ってもいいよ、ナナチって呼んでもいいよ、そうナナチはあの即消ししたんですよ2年目くらいでちゃんと、うん、仕方ないな仕方ないな、言ってほしがっ、ちょっと待って、え、言ってほしがってないからうん、封印させてよ使うメンバーいるんだよね、わかる、そう、うちはナナチなんで、そっか、結構ナナチの需要あるの、でもやだよそうショールームにあのこの間違う見たんだよ、あのさ前もナナチの話題が出てショールームで、そうカホが呼ぶの、もうカホがずっと呼ぶんだよナナチって、うん、消したのに、即消ししたのに、でもこの間ショールームのそのプロフィール見に行ったら本当にナナチって一番最初にあって、これさ消した方がいいのかなと思ったけど消さなかったよ、もう結局、うん、なんかあでも消せるの自分で、あれ消そうと思えば消せるんだけど、ナナチ封印しようと思ったんだけど、まあこうやって結構まだ需要があるから、ナナチってさどういうつもりで呼んでるのみんなうん、ナナチ呼び好き、わかった、消さなかったってこと、使え、そうなんだよね、うん、じゃあ許します、はい、ナナチって呼んでいいよそうだよナナチは恥ずかしい、これナナチはほんと初期の頃になんかねニックネームを2つ考えなさいって、そう2つ考えてくださいって言われたので、ナナミンはもう決まっててナナミンしようって思ってたんだけど、あと1つがもう全然思い浮かばなくて、からナナチにしたんだよ、そう母と考えてこれ恥ずかしいかあんまり言いたくないんだけど、うん、皆さんの好きなように読んでください、まあでも私はナナミかナナミちゃんかナナミン、何がいいかな、うん、でも名前で呼ばれるのが好き、ナナミさんでもいいよナナミちゃんもいいよ、ナナミがさ、ナナミが私じゃないからそれさんはダメ。
うん、今日の講演で学びました、夫婦が大事な。めっちゃ面白かったね今日の MC で。カイリが自己紹介 MC で、あの別の時にセリフパートがあるんですよ。そうで、カイリがちょっと待ってって言うんですけど、そう、なんかそのあたりね、いつもならなんかふうみたいな、ちょっと待ってふうっていう声が来るんだけど、今日は来なかったみたいな。いやもうまずその MC 自体が面白すぎるんですけど、そう。そういえば、いや私はまだ日向さんと出演したことないから、でも私フェスとか去年夏のフェスとか一緒に出演させていただいて、あの別いっぱいあったじゃないですか。で確かにセリフの後ふーって入っあったなってきあった気がするんだよね。言うの迷うの迷うよね。うん、でもね、私はねそんな気にしてなかったの実は。そう、あ MC であんなこと言いましたけど全然気にしてなかった。大丈夫だよ、好きにしてください。うん、そう、なんかそういえばなかったなって、そういえば、あそういえばないかなってくらいで。うん、だからどっちでもいいよ。なんかそうだよね、難しいよねあれって。うん、うん、じゃあ明日からななみ推しは全力で打って言ってください。はい、言って、もしあったら。嬉しいよ、やっぱ、やっぱね言われると嬉しいよ。なんかすごいさ、私今までセリフ、そのセリフパートなくて、そうで今回の公演でもほぼ初めてセリフパートが、そのをセリフを言わせていただくこういたんですよ。そうで、やっぱセリフちょっとまだなんか言い慣れてなくてめっちゃ恥ずかしいのいつも。そうです、あのさ、セリフそれってどういう意味って言うじゃん、それってどういう意味の後の顔がはず、なんかどんな表情したらいいか分かんなくて、だからふーって言ってもらえると嬉しい。うん、実は嬉しいよ。でもどっちでもいいからね。でもいいからね。なんかふーってあった方が照れないか。セリフは照れるんだよ、セリフは。うん、セリフは照れますね。そう、うん、配信で練習します。わかった、しといて。はんは嫌でしょ、嫌だよそんな叫んでる人。はぁはやだよ。あの別のセリフを言っているのとかないじゃんか、ななちなって同じ、全然全然同じ味じゃないから。全然、でもありがとう。そっか、あれがななちなのか、分かった。うーは、うーでもいいよ、うーでもいいし、はーんでもいいし、ななちでもいいし、いやななちゃんはやだな、セリフの後それはやめて。ふーか、ふーか、ふーか、はーんか、でもにしましょう。うん、
お見送りでナナチって呼んだら怒る？怒りません。ぜひ呼んでください。ナナチって呼びなさい。そうね、だから明日も楽しみです。ナナチってめっちゃ可愛いと思うんだよな。本当？でもみんながじゃあそう言ってくれるなら嬉しいよ。私はもう消しちゃったけど、うん、生誕祭行ってきた。いや今日さ生誕祭公演見ようと思ってたんだけど見れなかったんだよね。そう夜明日お見送りでみんなでナナチって言うね。じゃあ本当にみんなで言ってね。私待ってるから何も喋らずに。ナナチそう今日夜見たかったんだめちゃくちゃ。うん、後ろにいたかもしれませんね。私がみんなの後ろ姿は私はじーって見る予定だったんですけど、そうちょっと見れなくて。そう、うん、七海推し何人かいたよ。知ってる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 知ってますよ、うん、連番するお友達の七海ちって言うから、うん、いいよいいよ。それめっちゃプレッシャーな、うん、でしょ。危ない。え、いたの？ちょっと待って。みんなナナチになりそう。でもそれはすごくいいと思う。そう、ここ多分このショールームを見てくれる人がなんかいいよね。ショールーム見てくれてるんだなって感じする、うん、今日の大塚さん今日ずっと楽しそうでした。でしょ、めっちゃ楽しかった。いやなんか、うん、すごくねこの公演思い出公演今日 X にもポストしたんですけど、そうすごいやっぱどんどんやるたびにどんどんなんか面白いし楽しくなって、うん、まっすぐ山形に帰った。俺は偉いですか？偉い。私も今日は帰っちゃった。まっすぐ。うん。あ、まっすぐは帰ってない。ちょっとお買い物して帰った今日。実は。そう。でも、そう今日欲しいもん、なんかパックが欲しくて買うの。ずっとなんかその行くたびにずっと売り切れてていつも。そう、ロッテやばい、ロって言っちゃった。もう場所わかるじゃんこれで。ロに行ったんですよ今日。そうロに、うん、でも売ってなかった。しかもめちゃくちゃ混んでたからすぐ帰っちゃった。さささって、うん、そうやっぱ土日混んでて、ああ混んでるとね、なんかすぐ帰りたくなるからすぐ帰った今日。そうパックなかったの。うん、でもう一つお目当てのコスメがあって、もうずっとなんかもう何ヶ月前、数ヶ月前くらいからずっと欲しいコスメがあるんだけど、一生売ってなくてロニ、そう本当に売ってないんだよ。
だから、入荷しないかな早くって思ってます。出会えないんだよねあのコスメに。あ、え、普通にネットで頼めばよくない？え、そうだよね。後で見てみよう。うん。そう、韓国のコスメかな多分。今日初めて。おお。今日初めて NGT の劇場公演来ました。みんな可愛かったです。ありがとうございます。初めて今日。え、嬉しい。どうでしたか？楽しいですよね。いや、そうなんですよ。初めての方が見ても絶対楽しいし、なんか何回も入ってる方はまあもっと楽しいって感じの公演です。あれは本当に、うん、そう。でも私はね、ちょっと MC で全然面白いことっていうか、なんか MC で面白いことが言えなくてすごい悔しい最近。うん、そう、そうだね。初めてで楽しいって思ってくださるの嬉しいです。いや、そうなんだよね。なんかそう、これじゃあリカさんには到底及ばないわって思っちゃいました。うん、MC 上手。嬉しい。いや、そうだよね。なんかみんな面白いんですよ本当に。ありがとうございます。褒められちゃった。嬉しい。うん、そういや今日あまり見かけない人たちが出ます。あ、思った。そう、私も思った。なんかあのね、連れてきて、その親戚とか知り合いの方を連れてきてくださったりってめっちゃ聞いた今日。そう、いろんなメンバーから。私もそれ思って今日。うん、そうそうそう、思いました思いました。嬉しい、うん、どっちも嬉しいです。そう、友達とかね、なんか親戚とか、うん、あ、もしかしてガットファンの、ガットファンの正体ですか？お見送りで言ってた。ありがとうございます。嬉しい。出たね、あの使ってくださって嬉しいですね。ガットファンの無料招待のやつ嬉しいな。うん、え、ぜひまたね来てもらいたい。また来てくださいね。また来てくださいね。うん。そっか。嬉しいな。あ、そうなのか。席があるのか。うん。嬉しい。うん。なんかさ、他の48グループのファンの方とかにも見てもらいたいかも。そう、あの皆さん知り合いに他のね48グループの応援をしてる方とかいらっしゃったら、ぜひ新潟に来てもらいたいな。うん、
なんか感想聞きたい。いつもさ、他のグループを見てる方は、そう、 NGT を見てどう思うんだ。そうだよね、見てほしいね。今はさ、 NGT の曲しかないし、いい曲やなって思ってもらえるはず。そうだね、ぜひラーメン食べていただいて。今日さ、みんな公演終わりさ、ラーメン食べ行っててさ、そう、聞いたり見たりして、ずるい、ずるいよ、ずるいよ、ずるい、私だってラーメンが食べたいって思ってラーメン食べちゃった今日。食べちゃった、食べちゃった、食べちゃいました、ラーメン。行ったでしょ、食べてよ、食べてよ、食べてよ。今日は散歩行きました。あー、だからね、ちょっとごめんは行けなかったんだけど、うん、食べに行った。みんなラーメンじゃん、私も食べちゃった、うん、だって食べたかったんだもん。公園終わりって何なんだ、何なんだ、ラーメン食べたくなるんだろう、いつもか。そう、全トロです。もう私は全トロ麻婆麺が好きすぎてさ、うん、全トロ麻婆麺もう超おすすめ、本当に、うん、久しぶりに食べた、めちゃくちゃ久しぶりに食べた、はあ、やっぱ美味しいなって、うん、初めて三宝亭さん、美味しいよね、全部美味しいんだよ。辛さか、あ、辛さ変えてないの、そのまま、そのままのやつ、わかる、え、超わかる。定期的に食べたくなるよね、あれ、全トロ、うん、公演割にごめんプロジェクトに参加できた、よかった、チーム1名入魂だもんね、2人ともね。わかる、全部美味しいんだよ、本当に。チャーハンも美味しいし、うん、なんか辛いなと思いながら食べるのがいいんだよね。そう、あとね、チャーハンと言いましたら、金宮のチャーハンもめちゃくちゃ美味しくて、そう、もうチャーハンでもすごいトップ争い、そう、私のこのチャーハンランキング、金宮のチャーハンがめちゃくちゃ美味しくて、うん、そう、まあ、もちろん三宝のチャーハンもめっちゃ美味しいんだけど、そう、え、そうだよ、行って行って、金宮のチャーハンがもう超美味しいから、大好きなの私、うん、最高です。いやー、明日も公演あるの超嬉しいな。嬉しい、本当に、うわー、ありがとうフローラ、ありがとうフローラ、公演打ってくれてありがとう、うん、ありがたいよ。今おしゃべり会ないからさ、本当もうそれが
嫌だよ。そうね、嬉しいよね。いやそう、2月もね、2月もバンバン入ってました。あ、そう入ってた、はあ、あんま言っちゃいけないよ。はい、2月もバンバン出ます。私2月もめっちゃ出ます。はあ、嬉しい嬉しい。いっぱい来てください。もういっぱい新潟に来てください。いっぱい劇場に来てください。待ってます待ってます、うん、そうなの、嬉しい。そうだね。でもね、あの同期の卒業もあったりするんだけど、今月もね、いや早く2月のね、そうだよね、スケジュール知りたい。本当にそう、私もそう、私も早く出してほしい。でも多分なんかね、いろいろあるのかな、調整が、うん、きっとメンバー調整が今まさに行われている最中だと思いますので、もう少しお待ちください。そう。でもさ、すごいよね。1ヶ月のさ、公演スケジュール組むのもすごい大変だよね。そうだよね。だから、うん、ありがとうございます。スケジュールありがとうございます。公演たくさん打ってくださってありがとうございます。私もたくさん出させていただきます。今月も来月も2月も、うん、なのでいつでも待ってます。そう、多分ね、多分だけど4公演とかもあると思う私。もうね、全部出たいな、全部出たいっていうか、そうなんか公演ある日に自分が出てないと、ああ今日は誰が来たのかなって、そう私も痛かったなって思う時が、嬉しいです。バンバン出たいし、あとね、ちょっと私のこれは叶ったらいいなっていう、そうあのお願いなんですけど、一回でもいいから日向さんと一緒に出たいなと思う。うん、そう今回のこの新公演、そう思い出公演はすっごいめちゃくちゃ一番お世話になったから、日向さんに、うん、なんか一緒に出て、なんかそう一緒に出たい、うん、一緒に出てやっぱり日向さんの背中を見たいし、そうってる。そうだね、うん、だから2月もたくさん公演出ますので来てくださいますか。そうだね、あとはあの公演の他にもこう外仕事とかで、うん、嬉しいお知らせができるように頑張ります。ひなたん一度も見たことない。え、そうだよね、見たいでしょ。私も同じ気持ち。てんちゃんおひさ、ちょっと待って、ななちよりももうすごい、もうほぼなんかすごい、すっごい昔の古の
私のニックネームてんちゃんてんちゃんおひさ、待って、めちゃくちゃおひさですね。あの今コメントしてくださった方は私の、もうラジオ配信、あのオーディションの時に来てくださった方ですよね。めっちゃ名前覚えてる。オーディションとかも超初期に来てくださってたよね。よね。そう、てんちゃんは私のオーディション番号がそう最終審査のオーディション10番だったんだけど、それでてんちゃんにしてて、あのショールームのオーディション時代。うん、ね、ラジオの時いらっしゃったよね。すごい、あ、すごい、ありがとうございます。AKB 出身地の人、そうだったんですか。あ、有名なん、有名なんです。そう、私も今名前見たはぁって思って、ありがとうございます。うん、てんちゃんです。こんな、こんなになり、こんな感じになりました。嬉しい、ありがとうございます。うん、いや、やっぱショールームや毎日やってるとすごいね、毎日が毎日が素晴らしいですね。いろんな出会いがありますね。うん、ダムビー見たけどレポート上手だよ。ダムビーありがとう、嬉しいな。ガタの湯は本当に台本がほぼないから、そう、すごくなんか自分の言葉で伝えるのがやっぱりまだ難しい。うん、でもそれがすごく楽しいです、ガタの湯は。そう、あのさ、入浴シーンとかさ、なんかカメラ持ちながらこうちゃんと画角を見つつ喋らなきゃ、だからあれめっちゃ難しいんだよな、なんかあ大丈夫かなみたいな。うん、そうそうそう、こうやって、大丈夫映ってるかなちゃんとみたいな、そうめっちゃ難しいの。うん、そう、でもすごく楽しいです、嬉しい。温泉ね、みんなも入ってほしいな。いつかダムに使っちゃう、あーそれは厳しいな、ダム温泉みたいなのあればいいけど。うん、野島着きましたが好き、いやわかる、私もあれ大好き。あれさ、すごいスタッフさんもめっちゃ気に入っててくださって、そう、あれね、またやったんだ、そう、またやってます、あれ鉄板ネタになってますね。最近ね、すごいあの手を育ててるって言ったじゃないですか。そう、最近またその手の育て方をレベルアップしまして、そう、最近はなんか YouTube で調べたの、そのハンドパック、セルフハンドパックみたいな。そうで、あ、ギフトありがとう。調べたらなんかビニール手袋を使うといいらしくて、そうで、ビニール手袋買って、でまずね、手にオイル、なんか保湿オイルみたいなやつを塗り込みます。でその上にから乳液塗ります。そうで、その上にすごい結構なんだろう、
濃厚な結構こうもったりしたハンドクリームをもう超塗るのベタベタに、そうめちゃくちゃ塗りたくって、そうそんで、あのもったりって言わないかなんて言えばいいの、こっくり、いやわかんないそうあのすごいね、でそれ超ベタベタにもう厚塗りしまくって、でその上からビニール手袋はめる、はめて20分くらいそう放置する、うん、確かになんか味付けみたい、でも本当そういうことをしてます最近、ぽってりこっくりわかんない、20分放置して取ってなじませる、そうすると結構サラサラふわふわになるの、うん、最近はそんな感じで育ててます私の最新のハンドパック情報でした、うん、いい感じだよ、そうそう、いろいろ雑誌とか見たりとか、雑誌見たりYouTube で調べたりして、うん、そうそうです、あれに向けての準備ですうん、あ、漬けみたいな、確かに漬物になっちゃって、また会いに行くね、嬉しい、新潟来てくださいそう毎日やってます、そう毎日、あでも、まあ、ちょっとたまに忘れちゃう日もあるんです、美味しそうでしょ、まあ食べちゃダメだけどね、うん、僕らも頑張る、いいよそのままで、私は頑張るそうです、あのあれに向けて準備、いい匂い、匂いは無臭無臭です、さすがに無臭、今は無臭です、うん、ビニールのままでの握手会、いやーね、それやだな、うん、やだな、私だけ取っちゃおうダメか、うん、ねえ手袋してだったらね、分かる、どういう手が好みとか、どういう手が好みかな、うん、メンバーのメンバー、手の好みか、うん、特にないな、何でもいいな、うん、何でもいいですうん、好みの手とかないな、でもその理想はありますよ、私が結構メンバーの手をいつも握っているんですけど、私はそうなんかやっぱすべすべだといいなと思うから、私はそうなりたいなと思ってすべすべ目指してます、だから確かめに来てください、そうめちゃくちゃ手が大好きです、手が大好きです、高橋ね、でもそうなの私、うん、なんでだろう、
メンバーの手をよく握っています。なんでだろう、ちょっとわかんないんだけど、どのメンバーの手が好き、はるかかな。そうなんです。あとユナコ。って感じですね。そういえばさ、もう治った。今日公演中全然咳出なかったの。MC 中ももうよかった。本当に嬉しい。そう、よかった。これは治ったと言っていいんじゃないか。1ヶ月かかったよ。みんなも気をつけてね。体調崩さないでね。うん。そう。でしょ？でしょでしょ？今日聞かなかったでしょ？でしょ？わあ、よかったー。もう嬉しすぎる。嬉しすぎる。うん。してなかったでしょ？いや、本当に気をつけてください。気をつけてね。うん、でも私今回体調崩して本当いろいろ詳しくなったんだよ。そう、薬とか。そう、なんか多分こういう症状だからこの薬がいいんじゃないかとか、すごい勉強になった。うん、もうすっごく楽になりました。そう、だからもうより公演が超超楽しく感じて、わ、こんななんか歌えて、呼吸も苦しくなくて、はあ、幸せってすっごい思う。うん、よかった。だから明日の公演も、はい、もう体調がすこぶるいいので頑張ります。じゃあランキング読みますよ。来ます。ナナミの73位、 P ありがとうございます。13位、じゃじゃん、13位、アキヒロ、ありがとうございます。12位、みちおちゃん、ありがとうございます。11位、豆腐屋マッチ、ありがとうございます。10位、スキャット、ありがとうございます。9位、和久、ありがとうございます。8位、のりの、ありがとうございます。7位、たかのん、ありがとうございます。6位、 NGT49 カズ、ありがとうございます。5位、はる、ありがとうございます。4位、ふうか、ありがとうございます。3位、お酒、ありがとうございます。2位、日焼け、ありがとうございます。1位、みったん、ありがとうございます。イエーイ、今日もありがとうございました。すごくいい一日でしたわ。じゃあまた明日ですね。こちらこそ今日もありがとう。またね。また明日。明日も頑張ります。早起き。早起きだ。頑張るよ、早起き。またね。おやすみなさい。ありが
と